さあやっていきましょう。今回はネウ使います。マジカルキューブはネウだけの力、物体の構造をキューブにして組み替えることができるんだよ。はい、マジカルキューブ。キューブといったら四角、四角といったら豆腐、豆腐といったら白、白といったらオセロ、オセロといったらオセロニア、オセロニアといったら、はい、というわけでですね、この性能を見ていきましょうか。スキルがこのキャラ含む盤面の自分のマゴマ1枚につき 1.2 倍ずつ攻撃力が上がって最大で2倍と、まあ、これはささやきスキルですね。よくやるやつで、コンボスキルが2枚上返しで1100吸収ということで、まあ、そのベリアルとかに比べればアタックも低いし 1.2 倍ずつの上昇なのでちょっと使いにくいのかなと思ったんですけど、コンボスキルが2枚上返しで吸収っていうね感じで、まあ、その盤面に残ってからでも何かしらの仕事がね多くできそうな、そういったキャラクターなんですが、今回このネウを、まあ、そのアタッカーとしてもね優秀だぞっていうのを皆さんに紹介したいので、ディアレスをリーダーでバルザードを入れてます。このバルザードは召喚スキルを持っていて、ひっくり返したこ前にね、メントスを、はい、メントスを召喚しますと。でメントスが3ターンの間、マゴマのアタックが 1.1 倍上がって、でコンボスキルが吸収も残るということで、今回は殴りながら吸収するというねドレインパッチデッキやっていきたいと思います。はい、対戦よろしくお願いします。ランリーダーですね。あ、しかしなんか画面が超絶重いな。あ、なった。高校か。そして回復、雑草場面ね。雑草場面、あーでも手駒悪くないな。まず最初ブランジェッタから入って2手目、そうだね、ブライダルドルシーでド安定だね。3手目 X を狙っていきましょうか。ただ相手が2手目 X 打ってくる可能性もあるので、その辺は気をつけていきたいんですが、これ相手神タンかな。うん、なんか神タンっぽいな。であればちょっとこっちに部が、こっちの部が悪いな。これディアレスのこのアタックのねバフって相当弱いんでね。あとルキアも今回出されたくないですね。手駒ロック来たらこのディアレスが出てくる可能性ね相当高いんですよね今回ね。なんでアズマリア使わねえんだよって話なんですけど、なんかアズマリア使うのなんかあれ、あー神タンだと思ってたら神タンじゃなかったのか。まあいいけどね。なんかアズマリア使うのなんとなく抵抗あるんですよね。ディアレスの方がなんか可愛い感じしません？愛嬌あるやん。ネウにお任せということでネウさんが来ました。さあ S5 は相当引けてるな。とりあえずここブライダルドルシーでいいだろう。パパやっつけちゃえ。あー美味しい。オッケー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 。1500吸収させていただいて、先ほどねベルーガで大ダメージを受けてしまいましたが、それのアドバンテージの、そのアドバンテージをね HP 差をなくしていきましょう。で、ここで相手が2枚返ししてきたところで、私は X を狙いたいんですが、何が引けるかにもよりますね。これ相手2枚返し打ってくると思うんですが、どうしますか。どうする。それからかな、手駒事故ってんのかな。ベルーガを早々に出してきたからね、手駒事故ってるっぽいね。エンデガとか握ってる可能性相当高いですね。気をつけていきましょう。で、ここで何弾けるかな。ベリベリベリと、どうしよっかな。ベリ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 とか出そう。いや、やはりね、回復マス盤面はね、回復マスを積極的に狙っていきたいのでね、ここはねベリベリベリと打っておきましょう。君のベリベリベリとから僕は罠を仕掛け始めたよということで、相手はここでどうするかだな。ベリとを返すか、それとも右下に逃げるか、真ん中を取ってくるか。まあ、いずれにせよカーリーとネウがあるんで、お、ベリベリベリと取ってきましたね。君のベリベリベリとが今ひっくり返されたよ。ラドラ引き強いな。しかしこれ有利だな。これでさらに吸収して、ラドラのコンボも相当優秀ですからね、うん、これはこちらが有利だね。今のところは相手もベルーが1枚使ってるから、で手駒も事故ってると見た。これはいいね。流れとしては悪くない。ブライダルドルシーの3枚返しとかこの先狙っていける可能性相当高いんで、あーブラブラブラだ、ブラブラブラダが来るんですが、まあブラブラブラダは別に受けてもいいかな。レイレイレイネール、どうしよっかな。もういいなこの流れ。カーリー一発打ってもいいんだよな。ネウをアタッカーとして僕は使いたい。であればカーリーを使おう。アマルビラシュに勝てるものはないぞ。いいから食う。そしてここでね、相手が HP 半分以下切ってしまいましたと。であればあいつが出てくる可能性が相当高いですね。そう、エンデが来る可能性が相当高いんだよな。気をつけていきたいね。で、おそらく相手これ C に打ってくんのかな。ブラダマンテのコンボないし、このドルシーの横付けはしてきましたね。あっと、エンデがどころかもっと怖いのが来ましたね。いやでもね、そこ横付けしてきたのであれば問題ないです。その回復もそこまで強くないんで、来い天才魔術師。うーん、どうしよっかな。天才魔術師打たなくてもぶっちゃけいいんだよな。少しでも火力が出せるレイネールを出してもいいんですけど、
いや、一回吸収しとこうか。吸収するに越したことはない。オッケーオッケー、いただきます。あ、いいね。やっぱ殴りながら吸収するのは気持ちいいぞい。うん、間違いないね。でもって相手はここで一箇所しか取れませんと。そこに盾とか置かれたんであればまた話は変わってくるんですが、エンデガとか来るかな。盾置かれましたね。あら、本当に盾来たねこれ。あー、相手に対して音声認識を使った覚えはないんですがね。あらら、あ、でもこれハローカードは強いですね。どうしようかな。けどここ回復マス踏みたいな。ここ回復レイネールで行きましょう。まあ、一枚返しなら相手もベルーが使ったからさね、大丈夫でしょ。耐える耐える耐える。で、次のターン、ネウで二枚返ししてレイネールとのコンボで勝てるぞ。ただレイネールのコンボ使えるかどうかなんだよな。 HP 半分以下まで削ってもらわないといけないので、まあ、そうでなくても次のターンハローカードで一旦お茶を濁せばなんとかなりそうな感じもしますね。ただ今思ったのがね、相手ブラダーマンって持ってるってちょっと羨ましいんですけど、ちょっと羨ましいですねこれね。あー、でもこれ、あ、そっち来たか、よかったよかった。今一瞬私が脳裏に浮かんだのが、 F5 に取ってきてブライダルドロシーしかコンボスキルが使えない状況に陥るというのを今危惧していたんですが、その心配はなさそうですね。よし、これはもう美少女三姉妹行きましょうか。三姉妹の割にはね、あ、どうしようかな。美少女三姉妹でコンボしますか。いけ、何でもキューブに変えちゃうよ。おい、オッケーオッケーオッケー。なかなかアタック高いぞ。これアズマリアリーダーじゃなくてこの火力ですからね、十分ですね。はい、対戦ありがとうございました。はい、対戦よろしくお願いします。フルカスリーダーですね。手駒の状況が大事ですね。先行いただきます。はい、音声認識システム発動。そして手駒が強いですね。オッケー、いいですね。かまわんかまわん。フルカスからフルカスが来るんだったら、私ディアレスからアルカード、間違いないね。それで行こうか。アルカード初手打って、で、盤面の補正もないのでいつも通り打とうかな。ダメージを与えてやろうじゃないか。オッケーオッケー、よろしくお願いします。ただ相手の HP 的におそらくマタンは考えにくいか。いや、どうだろう、ありえるかな。まあ僕もね、一応今回マタンで組んでるからありえるっちゃありえるか。まあいいわ。ブランゼッタ、ここブランゼッタだな。ブランゼッタ打とう。よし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 。ここにカウンターあるだけで、後々相手にとって結構ね、邪魔になるんですよ、このカウンターの存在が。よし。で、これで F4 取ってきたら、取ってきましたね。これは A 罠か。レイネールで回収もできなくないな、特殊罠だった場合。わー、バルザード。いや、これバルザード行こう。バルザードこれ最大で3体出せるんですけど、ここにね、このメントスをね、散らばらせる。ここにメントスを巻くっていうその行為が大事。これ相手にとって相当邪魔になるはず。よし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 、いいぞ。完全にこれ次のターンメントスの吸収使って、これコーラで、メントスコーラでこれシュワシュワするしかないな。オッケーオッケーオッケー。あー、相手が吸収使うのか。痛いじゃないか、痛いじゃないか。さあ来い。でもね、吸収には吸収、目には目を、歯には歯を、吸収には吸収を。そしてこのメントスの力によってね、アズマリアと同等、いやアズマリア以上のバフを手に入れることができました。こっち行きましょう。まあ、ちょっとこいつのコンボ怖いんだけどね。ラドラのコンボ怖いけど、もうここまで来たらね、私は吸収するだけ。オッケーオッケーオッケー。2000の吸収ですよ、これ。ね。シャイターンと200しか変わらない。やっぱバルザードは強いんだな。うん。いやー、バルザード神ですわ。はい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 。で、次のターン、でもあれ、トゥーミエの可能性考えると、レイネール打つのちょっと抵抗あるけど、どうしようかな。あれ、あのままトゥーミエだったらどうしよう。てか、そっち行くのか。怖がったな。メントスを怖がったな。メントスから逃げるな。メントスから逃げるんじゃない。メントスコーラから逃げるんじゃない。ただカーロンのコンボはまあ発動は抑えられるな。うん、こっち行こう。ほいほい。発動しなかったな、あの罠。ジルドレか。ジルドレの可能性あるな。デモクーゲルまたはジルドレっていったところかな。それか黄金ルキアだね。でも黄金ルキアはおそらく入ってないと思うんですけどね。いや、大丈夫大丈夫。ジルドレであれば相手マタンである可能性も多少出てくる。ね。それをね、最後まで頭に入れておこう。で、カロンのコンボは発動しないから、ここ相手取るとしたらどこだ？お、一回そっちにお茶濁し、あ、うまいな、これ。カロンの4枚返し狙ってるな。やるじゃないか。けど、その程度じゃ、うちのマタンは止められないぜ。行け、ルキア。おい、エビルナイトメア。これまだ、おっ、キョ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 、2000には乗らないんだな。よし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 。カロンの4枚返し狙ってるな。ってことは、あれだな、カーリーとか、それこそネウとか相手持ってる可能性出てくるな。さあさあ。てか、マタンじゃないね。
さっきあいつ出てきたもんね。名前出てこない。オーフェル。そうだ。カーリー、いいね。カーリー2倍、いや、待って、これ届くかどうか一応まず計算しよう。3200、3枚返し。であれば4600ぐらいか。ってことは、4600×2 で9200がいいとこだな。じゃあやめとこう。これカウンター痛いけど、大丈夫大丈夫。あの罠が発動しないのであれば、このカウンターを受けられる。オッケーオッケーオッケー。よし。ここで少しダメージを出して、で、相手ブランジェッターを返した場合、この、バルザードさんと、霊帝のコンボが来ると。あーいや、そうか、仕打ちしたらそれは免れるか。まあ、それでも一応、レイネルのコンボ繋がってるから、ほぼ勝ちだとは思う。さあ、このブランジェッターを返すかどうかで、決まってくるが、返してこない。なるほど、アンデッド入ってたのか。しかしながら問題ない。さあ、答え合わせしましょうか。僕の予想だとおそらく9200ぐらい出ると思うんですよね。このブランジェッタの3枚返し、カーリーで。さあ、答え合わせです。答えは、9200でした。大変ありがとうございました。はい、対戦よろしくお願いします。ランリーダーか。さあ、神ターン以外で頼む。よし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 。あと、先行もいただいてよろしいですか？うん、それはダメですか？さあ、て、ハイパイが気になります。おっしゃ。神ハイパイ。まあ、一回、そうだな。カーリー投げるか。うん。いや、でもこれはね、もう私の戦法は決まった。初手カーリー、二手目バルザード、三手目 X、ネウ。この上位打線、間違いない。で、三手目 X、ネウの理由は、まずバルザード打ってるから、これでね、ネウのね、最大倍率を出せると。で、3手目 X に打つことによって、バルザードが召喚した、そのメントスとのコンボ、吸収も狙っていく。よし、やっていこう。そううまくいくかどうかはまだわかんないけどね。初手ルキアとか相手打ってきたら、まあ、このディアレスとか出てきてしまうし、それこそ、もう途中でルキア打たれるだけで、それが破綻してしまう。ん？待て、なんだこのアタック。え？アタック、なんだこれ。1018？いや、B7 の場合だったら1080いかず。どういうこと？まあ、いいわ。え、でこう。あれかな、レベルまだ上がってないとか。あ、でもベリートだね。オッケーオッケー。よしよし。撃ってと。1018。なんか中途半端だったな。1080じゃないのか。ん？こいつは。1264。いや、まさかな。乱量スキルレベル、最大じゃない。いや、それでも、960行くはず。まあ、いや、でもこれはもうこうだな。バルザード行こう。ヒラケ。オッケー。メントス召喚。さあ。どうする？メントスとは言ってるけどね。メントスと言ってて、これなんかこう、すごい見た目気持ち悪いけど。あ、オッケー。もうアズとか打ってきて、これ毒入れられるけど、このメントスでこの毒をね、解消していこう。くい。よしよし。もうここは、アタッカーいなくても、吸収で勝てるっていうのを皆さんにお見せします。こうだな。何でもキューブに変えちゃうよ。で、これで500吸収して、アズの毒を消化していこう。まあ、どちらかというと、この、ディメントスはね、どちらかというと、こいつらの方がなんかこう、あれだね、こいつら食った方が体悪くなりそうだけど、こいつらあれだよ、善玉だから、悪玉じゃない、善玉菌ですから。さあ、罠を置いてくる。ん？これは B1、あ、1040だな。ってことはさっきのベリと、あれだな。育成不足か。うん、そういうことか。どうしようかな。レイネール打つかどうかで結構悩むんですけどね。いやでもここはベリ、いや、レイネールだな。レイネールか、ラドラで行こう。いや、待てよ。ルキア、いや、ルキア怖いけど、やっぱりベリと行こう。やっぱりベリと行く。これで火ダメージを抑えたい。なるほど。クリベリか。一枚ベリとで、一枚クリスマスベリとってことは、あれかな、クリスマスベリと、二枚コンプしてないぜかな。まあまあいいわ。この際かも。さあ、吸収メインで攻めていきたいんですが、音速来たか。かまん。ネウのコンボを使ってしまった場合、相手のコンボが痛いから、ここはネウのコンボは我慢していきたいね。来い。いいね。さて、あ、そうか、あそこったらアズのコンボが繋がんのか。いずれにせよ少しこちらが不利か。アルカード打ったらまだなんとかなる。いや、ダメだ。抜かりなく行こう。こうだな。ラドライリージョン。さて、吸収しまして。いや、レイネールでもよかったかな、今の。
まあまあまあしゃあないしゃあない、打ってしまったもんしょうがない。次でエネルでも3枚返しで火力出るし、それこそ1回ハロカードかな、ハロカードでロックしたい感じもするな。これカード取るだろう、取らないのかい。何ちょっとつか、いや痛い痛い、それは痛い、来い。待て、おつけ、こういう時こそ冷静になって考えるんだ。クリスマスベリとのコンボ怖えな。こうかな、一回こうだな。次のターンハロカード出して一旦稼いでレーネルで倒す、それしかない。つうかそもそもここ耐えられるかどうかが問題だけど、ここ耐えて、耐えろ。イザナミがほんと邪魔だな、イザナミが邪魔すぎるわ。さあどうなる、悩んでるな、耐えるんじゃないか。マジか、それはやばいな。照らないと、手駒は強い。いや待て、諦めるな会長、最後まで諦めるな、まだ何とかなるだろう、まだまだ何とか、いや俺もうランを釣り出すぐらいの勢いじゃないとこっから先やっていけないな。もうこう行こう、ラン出ろ、ラン、ラン以外だったらもうほぼ私はもう、ま、負けを確信している、それしかない。ここランを出さないともう勝てない。よーし、いやでもまだ油断できない、まだ油断できない。いやでもこれは勝てた、勝ちたい勝ちたい。ランどこに出す、そ、あ、え、勝ったじゃん、これ3枚返し0年でいけるだろ、よっしゃー、危なかった、負けたと思ったよ、負けたと思った、負けたと思った、いやいけるだろこれ、さすがにこれはいける、いけや、クリベリコンボ頑張れ、 1.77 枚、よっしゃー、危ねー、あーよかった、最後まで諦めない、それが勝利につながりました。大変ありがとうございました。はい、というわけで今回いかがだったでしょうか。いやー最後危なかったですね。いやほんとでも今回動画撮ってて思ったのが、やっぱアズマリアリーダーじゃなきゃな、きついね。ディアレスリーダーを、ディアレスをねちょっとリーダーに運用するのは結構無理あるなって自分の中でも思いました。でもまあそのディアレスリーダーでもね、それこそバルザード引いたらね、まあそのアズマリアと同じだけの、アタックを一時的に得ることもできますし、まあその何せよバルザードはやっぱなんか強いなって思いました。バルザードとネウこの組み合わせね、結構なんかこうハマるところがあって、やっぱそのアタックも上げてネウの、ネウとの相性もいいし、ネウが出ることによってそのバルザードが召喚したメントスのね、ディメントスのコンボで吸収みたいな感じでね、あの吸収をガンガン狙っていくこともできるので、まあ、なかなかこいつら相性いいなって思いました。なので、この2体持ってる方はぜひ、一緒にね、使ってみてください。おすすめはやっぱアズマリアリーダーですね。まあ、でもそのアズマリア持ってないという方は、フルカスリーダーとかでもね、それなりにいい立ち回りはできるんじゃないかなと思いますので、ぜひ使ってみてください。では、今回この辺で終わっておきたいと思います。ご視聴ありがとうございました。お疲れ様です。